1月17日です。えー、ここはワト・ユワンというんですねドゥ、まあ、シット地区にある、えーまあ、バンコクの中心部と言えるところです、ねで。ここのお寺で、まあ、今日はアーム・シューティマーのコンサートがあるということで来ました結構迷いに迷ってようやくモーター祭で、ね、ですね来てたどり着いたんですけど ちょっともうアームの声が聞こえてるっぽいので、早速、中に入ってみたいと思います。たぶん、コンサートは10時ぐらいからだと思うんですけど、今はですね時間が21時17分です。たぶんまだ始まってないとは思うんですけど、ちょっと急ぎますかね。 で入りたいと思います。 I got you. No. mm <laughs>

就一。 I'm Hi, <laughs> oh. ラムと写真を撮ってきました。僕のことを覚えてくれていたようで良かったです。まあ一時期もう毎日のように顔を合わせています。あのラメヤイと一緒に行動していたときはもうずっと一緒にいたこといたんでまあまあ。 覚えててくれて、まあ、当然っちゃ当然かもしれないですけど、まあ、だいぶ、あのー、間も空いちゃったんで、えーえー、まあ、不安でしたけど、覚えててくれてるかどうから、まあ、アムのライブを久しぶりに見て、ですけどねすごい良くなったと思います、ね、まあ、なんか上から目線であの言いますけど、ね。 バンドは多分専属じゃないんですけどしっかりとした演奏もしてましたし、まあ、アムも以前から歌うまい人でしたけどさらに苦手がかかったような気がします、ねまあ。あと 今日の、あのー、お客さんが結構アームのことはどうでもいい人なんじゃないかなあのちょお客さんじゃないかなと思ったら結構みんなやっぱアームを目当てに来てたようで結構みんな合唱してたのはちょっとびっくりしましたね。まあ、というわけでなかなかちょっと。あのー 会場の雰囲気はあんまり良くなかったので、えー、不安でしたけど、まあまあ、あのー、アームのコンサートとしては、すごい素晴らしいコンサートでした、ねあのー、まあ、6つのコンサートとかは、得てしてこういうちょっと雰囲気が危ないところとかっていうのが結構あったりしますので。 来るときは、まあ、あの注意して、えー、女性なんかはもう本当に絶対1人で来ないように、えー、していただきたいですね。というわけで、えー、アーム・ジュティマーのコンサートリポートは終わります。最後ままでごご覧いいたただきありがとうございました <music>